はようございます。和製油と国産ナチュラルコスメの専門店、和製油のある暮らしの小宮です。本日はですね、皆様に新商品、新規お取り扱いの商品についてご紹介しようと思います。さて、和製油のある暮らしでは、すだちの香りでおなじみのレナティトゥーラさんからですね、この度トサベルガモットの香りを取り扱わせていただくことになりました。ね、皆さんアロマがお好きな方と、アロマあんまり興味がなくてもですね、聞いたことがあるのがベルガモットの香りかなと思います。紅茶のですね、アールグレイの香り付けとして代表的な使われ方をしているんですけれども、その他に例えば市販のスプレー、ルームスプレーであったり、あとは柔軟剤とかでもよくね、ベルガモットの香りっていうのが書かれていますので、シャンプーとかもね、多いのかもしれないですね、こういう日用品の中で使われるのが。ベルガモットの香りに関してはこういうふうにね、すごく日本の方々の中にもファンが多いにもかかわらず、もともと地中海とかで育っている柑橘なわけで、日本の精油としては、ベルガモットっていうのはなかなかね、全然イメージがなかったんですよね。ただそれがですね、四国から出てきたということなんですよ。さすがの柑橘大国ですね。ちなみにベルガモットはですね、イタリアのカラブリア地方でのみ栽培可能だと言われていたそうなんですね。でもそれを、高知県の春のテラスさんがですね、そのベルガモットの苗木をですね、輸入をして、で高知のこの気候とか風土に、合う種を見つけ出して、でそれを長い時間をかけて果実を収穫できるまで育ててきたんだそうなんですよ。だからこうイタリア生まれなんだけど日本で育ってきた代々のベルガモットって感じですね。でちなみにこのメーカーのレナティトゥーラさんは徳島県のメーカーさんなんですけれども、一丁一村一アロマっていうのをですね、掲げていらっしゃるので、いろんな土地のね、その土地ならではの香りを上手にこう精油に変えていく、蒸留がですね、すごいこだわりがあるメーカーさんなんですよ。そこがですね、もともとご自分のところで徳島固有種であるすだちの蒸留をねベースとしてされていたんですけれども、お隣の県である高知県のこの土佐ベルガモットをですね、蒸留をしてこの度販売することになったということなんですよね。前からね、土佐ベルガモットあるのは知ってたんですけれども、どうしようかなってちょっと考えてたら、この度すごいね、可愛いパッケージにね生まれ変わったので、ぜひすだちとともにね、この土佐ベルガモットの香りも皆さんに楽しんでいただけたらなと思います。でこのトサベルガモットの香りなんですけれども、面白いところはですね、一般のベルガモットよりも特徴成分を多く含んでいることなんですよ。一般のベルガモットっていうのが、そのイタリア発信のベルガモットなんですけれども、このベルガモットよりも特徴成分のベルガミオールという芳香成分ですね、これをリモネンよりも多く含んでいるとのことなんですよね。すごい不思議ですよね。日本の土地で育ったらベルガミオールが多くなったみたいなね。これがね、やっぱりそのアロマ、精油を楽しむ上で、やっぱりワインみたいに、そう、同じブドウの品種でもね、その土地によってそのワインっていうのは全然味が変わってくるっていうのはあると思うんですけれども、同じようにですね、同じ品種種族の香りでも全然ですね、土地によってね、また違う香りがするんですよね。これが面白いところです。だからベルガモットも海外メーカーさんとか国内のね、他のメーカーさんで海外さんのベルガモットから取ってるやつ持ってるからいいやって思うのではなくて、ぜひですね、比べて楽しんでいただきたいなと思います。ではこのベルガモットの香りなんですけれども、どういう時に使いたいかなというので考えたんですけれども、もちろんね、柑橘類ですので、ちょっとこう気分転換をしたいシーンによく合うんですよね。だから仕事中にちょっとこう休憩時間にさっとこう香りをね楽しみたいと、休憩時間を充実させたいな、
というような時にもちろん使いやすいです。なので、まあ、仕事や勉強をもうちょっと頑張りたいなって思う時だとか、あとは午後ですね、もう一踏ん張りしたいぞっていうような時間帯ってありますよね。まあ、ああいう時にこう使ってみたり、まあ、ご自身がですね、柑橘系の香りが好きなんだけれども甘すぎない香りが好きだなという方にも合っていますね。で、あとまあこのベルガモットの香りなんですけれども、どんなタイプの方に合うかなと考えた時に、あの結構いろいろね考え込んでしまうようなタイプの方で、かつ柑橘が好きな方に好まれる傾向がありますね。うん、でまあ忙しくって、まあ、ほんとなかなかこう休みが取れない毎日を過ごしている方とか、あとはそうですね、まあ、子育てが大変で心配事が本当毎日絶えないんだけどっていうような方が、ほっとねこう一息つきたいようなこうおやつタイムであったりお茶をする時間にねこうちょっと借りたいなっていうような香り、あとは眠る前のですね、まあ、ゆったりしたこう寝室の時間をね過ごしたいなっていう時にね、すごい使いやすい香りでもありますね。使い方としてはですね、簡単に、まあ、芳香浴に使っていただくっていうのが結構スタンダードですよね。ディフューザーを使っていただいたり、あとは、まあ、ティッシュとかハンカチにちょっとつけて、まあ、卓上に置いていただくとか持ち運んだり、名刺サイズのカード、ね、紙でちょっとザラザラしたようなものにつけていただいて、それをカバンとかお財布の中に入れて持ち運んだり、あとはそうですね、ピタッとアロマみたいな、まあ、精油の適化専用のシールですね、裏にこう染み出さないようになっているああいうシールにつけて、でちょっとこうねカバンの内側とか、あとはお洋服の、まあ、あの直接精油がつかないようなねところとかにねつけていただくのもいいかもしれないですね。ちょっとねベルガモットの精油はあのシミになったりとかねするのを気をつけないといけないかもしれないですけどね。あとはキャリアオイルに希釈してやっぱりトリートメントをするととってもあのいい香りがしますのでおすすめです。割とねこれをするとすごいあのトリートメント効果が抜群に上がってくる香りの一つでもあるかなと思います。ネロリとかこう華やかだけど落ち着く香りがお好きな方にはこのベルガモットとかよく合いますね。あとはそうですね、まあ、和精油の中でも例えばもともとフルーティーなんだけど小国杉の精油と組み合わせていただくとか、あと若干甘酸っぱさを感じる薬神マーの薬杉の香りに加えていただくとよりさっぱりとした香りになるとか、ねまあ、香り自体はやっぱりトップノートですので、まあ、ちょっとミドルとかベースの少し重めの香りと一緒にブレンドしていただくと、まあ、より長くですね香りを楽しんでいただけるんじゃないかなと思います。で入浴剤に、まあ、入れていただくんだったらバスベースオイルをですね使っていただいて、まあ、きちんとですね分離しないように乳化をさせながらお湯に使っていただくっていうのは大切ですね。同時に、まあ、手作り化粧品の材料としても使ってはいただけるんですけれども、でベルガモットに関してはあの AEAJ のアロマテラピー検定とかでですね勉強された方だったら、あっと光毒性どうなのって思われるかもしれないですよね。ちょうど AEAJ の検定で習う光毒性が強い精油といえばベルガモット、レモン、グレープフルーツとかね言われますので、まあ、そのベルガモット、もちろんその光毒性を起こす成分ベルガプテンっていう名前がついてるぐらいですから、ベルガモットたくさん含まれてるんですけれども、今回ねこれ水蒸気蒸留法ですので安心してね日中も使っていただけるんじゃないかなと思います。すごいメリットですよね。はい、今回はねこのトサベルガモット、レナディトゥーラさんから出たトサベルガモット精油についてご紹介したんですけれども、レナディトゥーラさんからですねまだまだちょっと新しい商品をですねあのご紹介していこうかなと思いますので、またぜひですねサイトの方に遊びに来てください。はい、で、まあ、連日ちょっとお伝えしてるんですけれども、5月17日の夜9時からですね和精油ワイワイ会のズームバージョンやりますので、今 PTX の方でね無料チケットを入手してぜひご参加ください。で5月19日は
大阪の九条旧東院にてお寺のマルシェにですね、和精油のある暮らし精油を持って参加させていただきますので、ぜひ和精油の香りを試してみたいという方はですね、遊びにいらしてください。以上、和精油と国産ナチュラルコスメの専門店、和精油のある暮らしの小宮でした。